どうだ？おいしい。ちゃんと愛はあるっぽい。そうか、よかった。田中は彼女作りたいとかやっぱり思ったりしないのか？それなりに一般男子並みの不健全な好奇心は持ち合わせてるけど、それを満たすために頑張って行動するほどではない。要するにエロに興味はあれど、そこへたどり着くまでのプロセスが超めんどい。いや、わかりやすく言い直さなくていい。あと俺はもっと純粋なレベルの質問をしたつもりだったが。まあそういう不健全さだけで女子に近づくのも失礼だし、いつか俺を頑張らせてくれる人が現れた時、ちゃんとした恋ができるんだと思うよ。なるほど。